はい、こんにちは、マサです。ブログ更新もですね、だいぶちょっと久しぶりに、なってしまったんですけども、今日ですね、お昼に、子供の受験と起業の共通点というね、記事を上げさせていただきました。で、この共通点についてですね、こちらの動画で、お話をしていきたいと思います。今日の動画はですね、映像はありません。もう今このね、ブログが表示されているままで画面は動きませんので、ぜひ耳だけね、傾けていただければ幸いでございます。なので、何かしながらとか、移動しながらでもですね、気軽に聞いていただければと思います。ちょっとその本題に入る前に、簡単に、ここ最近の出来事をですね、ちょっとお話をしようかなと思うんですが、私は京都に、住んでおりまして、もちろん子供のね、学校も、京都といいますか、関西圏の学校を、探していて、その受験はですね、もう1月で終わりました。おかげさまで、第一志望にしていた、学校に、合格できましたので、一応そちらの学校に通う予定をしております。で、ただせっかくね、こういう中学受験という、一生に一度って言ってもいいと思うんですが、こういう1年間だったので、せっかくだったらね、他県のね、学校もちょっと受けてみたいなっていうような、話が生まれまして、それで、東京の学校をですね、ちょっと受けようと。いうことになりました。受けるのはね、受験料さえ払えばね、いくらでも受けられますから、日程とかそのあたりを、鑑みて、学校を受けに行きました。で、せっかくね、東京に行くということだったので、その合間といいますかね、それが終わった後に、ディズニーランドでね、ちょっとこう、受験のいい疲れを癒すといいますか、子供もですね、数年、好きなところに遊びに行ったりともなかなかできなかったので、このディズニーランドをですね、満喫して、帰ってきたと、いうことがありました。はい。で、その間私もですね、その学校の受験に付き添っていったりとか、する合間にですね、子供がテストを受けてる間にですね、東京に、お住まいの方とちょっと時間を合わせてお茶をしたりとかですね、そういったこともできたので、私自身もね、付き添いながら、そういった、なかなか会えない方と、会えたりとかっていうこともあったので、非常に充実した、東京の、出張というか旅行というか、そういう時間を、過ごしてまいりました。はい。で、私もですね、子供の受験に、どっぷり使ってるっていうわけではなくて、もちろん、奥さんがいて、奥さんがこうね、やりくりしてくれている中で、手伝える分を手伝ってた程度の、ものではあるんですが、今回東京行くのはね、私の方が、付き添いで、行っていたわけです。で、この振り返ってみるとですね、本当に、中学受験の、要は6年生のね、この1月、2月っていうのが本番なんですが、そこに向けてね、頑張っている時は、まだまだ先は長いなっていうようなね、思いが、ありながら、で、近づくにつれですね、ちょっとずつこう緊張感もね、出てきたっていうのもあるんですが、まだまだ遠いなっていうのがね、あんまりこう変わらなかったんですけども、いざやっぱりね、当日、それから当日が終わってから振り返ってみると、もう本当にあっという間だったなっていうのが印象的でした。このなんか時間の流れっていうんですかね、感覚のズレっていうのは何なのかなというふうにも思うぐらい、あっという間だったなっていうのが、今の正直な感想ですね。で、私も、この子供の、受験に、いろいろね、こう付き添ったりとか、送迎をしたりとかっていうのを、やってきた中で、子供がもちろん頑張ってる姿をね、見られたっていうのが、すごく、嬉しかったし、またそのね、やっていく中で、順風満帆に行っている子供っていうのはね、正直いません。はい。やっぱりそれなりにみんな切磋琢磨して、壁にぶち当たったりとかですね、時にはちょっと感触を起こしたりとかっていうことは、やっぱり子供ですからね、大いにあると思います。で、あと一方で、要はよくテレビドラマとかで出てくるようなね、その中学受験の、なんかこう、ドロドロしたね、要は子供たちの間でこうなんか足引っ張り合ったりとかですね、なんか筆箱とかそういう消しゴムを隠したりとか、あるいはなんかこう親がこう塾に乗り込んでいってね、あやこやうちの子はってみたいな、あんな話もね、もしかしたらイメージ持たれている方もいらっしゃるかもしれませんが、全然そんなことないです。はい。で、幸いなことに、うちの子供が通っていた、塾は、非常にこう、和気あいあいというか、子を大切にしてくれる、先生方が非常に多かっ
たんですね。で、それが、発端になって、なんかこう、子供の中学受験ね、合格するっていう、ゴールとか、受験するっていうゴールがあって、そこに向かって頑張っていく姿って、その起業をされている方が自分の目標に向かって頑張ってるっていうのと、非常に似ているなっていうことを感じたわけです。で、その中で、ただ単にここがね、一緒ですよねっていう話ではなくて、すごくこう、根幹的に大事なもの、本質的に大事なものっていうのが、やっぱりいくつか見受けられたので、今日はちょっとそのお話をして、一個でもね、なるほどなって思ってもらえたら、いいかなと思っています。で、まず最初に、こう、子供ってね、やっぱり可能性秘めているわけです。で、どうしても親は自分が大人になるまで生きていた経験をこれ押し付けがちなんですね。これはもう本当に私も大いに反省すべきことだし、未だにそうちゃんとできていたかなっていうのはちょっと疑問が残るとこも正直あるんですけども、やっぱり大人って自分の生きてきた尺度っていうのがやっぱり基準になっていることって多いと思うんですよ。例えば、塾に通う子供が、テストを受けて点数が悪かった。そしたら勉強の仕方が悪いんじゃないか、勉強をもっとしないといけないんじゃないか。でね、やっぱり親目線で、自分がやってきたこと、例えば自分は1日何時間勉強してきたとか、苦手な科目はこうやってやってきたとかっていう自分のやってきたことを、子供にちょっとこう押し付けてしまうっていうことが、よく起こります。はい。これ実際うちもありました。はい。だけど、正直言ってですね、それはただの押し付けなんですね。はい。自分がやってきたことっていうのはそれこそ何十年も前の話です。しかも私自身は中学受験を経験してません。はい。なので参考になることなんて一個もないはずなんだけれども、長く生きている、ね、いろんな社会経験を積んでいるっていうだけで、そのやったことがないことをやっている、子供に対してですね、やっぱ言ってしまうんですね。そのやり方じゃダメなんじゃないかとか。これって子供にとってはすごくストレスなんですね。はい。で、これ、じゃあ企業の中で何が言えるかというと、私のような、例えば、サポートをしたり、コンサルティングをしたりっていうようなお仕事の方って基本的には自分のやったことない業種の方に対していろいろこう指導したりするわけですよ。で、どうしても自分の主観であったりとか、自分がこう思うっていう、言ったら偏見とか思い込みみたいなものをやっぱり押し付けてしまうことっていうのが、起こり得る可能性があると、いうことなんですね。なので、今まさにこう壁をね、ぶち破ろうとしてね、次のステージに行こうとしている、人に対して自分はこう思うからっていうふうにやっぱりこう押し付けてしまう、あるいは、自分のお客さんに対してこうした方がいいですよ、あなたはこうすべきですよっていうふうに自分の意見をやっぱり押し付けてしまうっていうのは、そのお客さんの良さ、あるいは、その受講生の方の良さっていうのを潰してしまう可能性があると。なので、指導する立場や、サービスを提供する立場っていうのは、もちろんそのお客さんにとって最適な方法を見つけてあげて、その環境を整えてあげるっていうことがすごく大事。で、なおかつ、その環境を与えたら、それ以上は口出しはしない方がいい部分もあると。もっと言えば、見守る力を持つっていうのがすごく大事だと思いました。はい。もし、ご自身のお仕事の中で、そういう、例えばクライアントさんであったりとかね、お客様に対して、自分が何かをね、アドバイスしたりとかサポートしたりっていうような、業種のお仕事をされている方は、もうあれやこれやとどんどんね、手数を教えてあげたりするのも、確かにその方にとってはね、お客さんにとってはすごく、大切なことなのかもしれませんが、それが解決方法であるっていうとは限らない。っていうことと、どうしても自分の主観や、ね自分の考えというのを、押し付けてしまいがちになってしまうので、ヒントを与えたり環境を与えてあげるっていうところから、あとはね、温かく見守る、ね口を出したい、手を出したいっていうのをぐっとこらえて、見守っていくっていう力もやっぱり持っていないといけないかなと思います。そうすると、やっぱり子供は子供でね、こう自分で考えるようになったりするわけですよ。どうしたらいいかなとか、こうしてみてようかなとかいうふうに、やっぱり人間ってね、生きていくために本能として、もっと良くなっていこうっていうね、その前進する本能っていうのはやっぱり持ってますから、そこをね、
なんかこうした方がいいっていうふうに、強制的にね、押し付けるっていうのは、やっぱり、悪い影響を与えてしまいかねないと、いうことが、実際経験上ありましたので、ここの部分も、やっぱり企業との共通点の一つなのかなというふうに思います。なので、もしね、その依存体質のお客さんがいたり、クライアントさんがいたりとかっていうような方で、この人どうやったらね、良い方向に進んでいくのかなっていうのは、こっちがね、介入すればするほど、良くなっていかないっていう面もあるので、放置というとちょっとね、行き過ぎかもしれませんけれども、温かく見守ってね、その人自身の、やる気であったりとか、考えた上での行動を促すためのお手伝いをするっていうのが、一つ方法として、良き方法なのかなというふうに思いました。で、あとはですね、やっぱりね、切磋琢磨できる仲間がいる環境っていうのはすごく大事だと思いました。子供がね、通ってた塾といいますか、その塾のクラスがですね、これがね、非常に個性的なメンツが多くてですね、子供同士もすごく仲が良かったんですね。で、学校はバラバラだけれども、でもね、性格が本当にもうみんな違ってみんないいじゃないですけども、もう本当に点でバラバラで全然収集がつかないと。で、逆にそういう個性的な面々を一気に束ねられる塾の先生の人間力ですげえなみたいなことをね、感じたりもしたぐらいです。で、そういう切磋琢磨できる仲間っていうのが、非常にうちの子供にとっては環境的に良かったなっていうのは、これはもう本当にラッキーとしか言いようがないんですが、そういう環境で頑張ってこれたっていうのが、いい結果につながったんじゃないかっていうふうにはひしひしと感じますし、またですね、親同士がね、すごく仲が良かったというか、情報交換も非常に密にしていただいたりとか、あと、私なんかは、子供のね、送迎に付き合っていったりするときに、たまにですね、いつも通ってる、教室と違う他府県の教室にね、みんなが集まって、そこでテストしたりとかっていうのがあったので、普段行かないようなところにね、付き添いに行ったりとかっていうことが何度かあったんですけども、その時も、親御さんのね、中にはちょっとお仕事の関係で付き添いができないから、友達と一緒に行ってっていうふうに子供だけで来る方なんかもいたんですけども、そういった子供も一緒に引き連れてね、私が、その教室まで連れて行ったりとかっていうのもやってたので、で、子供がすごく懐いてくれたりとか、して、松田のお父さんみたいな感じで言ってくれたりとかいうのもありましたし、そういうのがあったりで、親同士もすごく関係性が良かったんですね。なので私も本当に基本的にね、そういうところに来るのってお母さん方が多い中で、割と僕がそういうところ行ったりとかすることが多かったので、いろんなお話を聞かせていただいたりとか、で、時にはそういうね、ちょっと子供の引率みたいなことをやったりとかっていうのがあったので、言ったら和気あいあいというような中でも、切磋琢磨できる。決してその敵対視するようなライバルとか競争心むき出しのみたいなことではなく、これもね、よくドラマなんかでね、描かれたりすると思うんですよ。同じ、塾の同じ教室の中で、もうトップ1、2がね、もうしのぎを削って、実力をね、競っているだけだったらいいんだけども、ちょっと悪い方にね、行ったりとかっていうのが描かれたり、することもあると思いますが、そんなことは一切なく、もちろんね、最終的に入試になったら、みんながみんなね、その限られた定員数を目指して、頑張るわけなので、その時は言ったらね、その席を巡っての争いって言えばそうなのかもしれませんが、でもね、直前まで本当にみんなで一緒に行こうよ、みたいな感じで、やっていて、で、もちろん結果的にはね、受かる子もいれば、残念ながらダメだった子も、実際には出てくるんですけども、その時もですね、本当に変な感じの空気になったりとかせずに、もう本当にみんな一緒に頑張ったね、よかったねっていうような感じで、最終的に試験を終えてっていうところに来れたので、この仲間がいる環境っていうのがやっぱりすごく良かったんですね。で、これもですね、企業の世界に置き換えても本当に同じことが言えて、どうしてもね、企業って一人作業とか、一人進行っていうのがすごく多いです。はい。でも、それがやっぱり結論が出なかったり、考えがまとまらなかったり、不安になったりっていうのが、やっぱり悪い方に出たりすることが多いんで、やっぱりそういう意味ではね、仲間がいるっていうのはすごく安心感もあるし、時には相談したりとか、
ね、時にはなんかこう厳しい意見をね、言ってくれたりとかするような、同業異業関わらず、そういったね、仲間がいる環境っていうのは本当に大事な部分だと思います。なので今もしね一人で、やっていて悶々としてるっていう方がいらっしゃったら、やっぱりそういうね、同業異業関わらずその起業を頑張っていらっしゃる方との交流っていうのもどこかでね接点を持って、そういった方とつながっていくと横のつながりができると、すごく充実したね、時間になったりとかすることもあります。ただだからといってね、こう企業塾とかそういうところにポンポン入っていくっていうね、オンラインサロンとかポンポン入ればいいっていうことではないと思います。いろんな方がいらっしゃるので、やっぱり自分と波長の合う方とつながっていく。別に焦ってね、大ニーズのところに飛び込む必要ももちろんないとは思います。そういった、焦らずね、活動していく中で、たまたま出先のところで知り合った方と仲良くして、で、情報交換したり、情報共有したりとかしながら、横のつながりのね、輪を広げていく。これが自分のモチベーションアップになったりとか、したりもしますし、また自分のやってきたことが誰かの役に立つ、誰かが教えてくれたことを実践したら自分も成果が出るっていうような、一人ではなかなか成し得ないようなことも仲間がいると、プラスの方に働くことも非常に多いので、そういった人とのつながりっていうのがやっぱり大切かなというふうに思います。企業自体はね、一人でやるっていうものかもしれませんが、その企業を、より充実したものにするかっていうのはやっぱり周りの人がいてこそだと思います。お客様はしっかり、応援してくれる家族や友人しかり、そして切磋琢磨できる同業者しかり、こういった人とのつながりっていうのがあるからこそ、充実した時間、ね、起業が遅れるんじゃないかというふうに思います。この子どもの受験と起業っていうのは他にもねたくさん共通点はあろうかと思うんですが、特にこの2つですね。何もかも押し付けでやるんではなく、見守る力、ね、見守ることで、後ろ支えをするっていうことの大切さ、それから、切磋琢磨できるやっぱり仲間、応援してくれる人とのつながり、こういったものが環境として揃ってると、やっぱり自分の目指す目標に到達したり、目標を達成したり、夢や理想を叶えたりということになっていくんではないかなというふうに思いました。はい。なので、その途中ね、紆余曲折があったりとか、結果的には、目標としてはものが叶わなかったりっていうこともあるかもしれませんが、何よりそこを目指してね、自分なりにこう努力して一生懸命頑張っていくっていうことが経験となって、またその先に広がるね、違う目標にまた改めてチャレンジすることもできますから、そういった部分も含めて、今日はちょっとね、子供の受験が終わった、ちょっとホッとしたタイミングだったので、そこと、企業との共通点ということで、ちょっとお話をさせていただきました。参考になる部分があったかどうかはちょっと、定かではないですけれども、最後まで聞いてくださってありがとうございました。また、こういったね、自分の中で気づきのものがありましたら、皆さんとシェアしたいと思いますので、今後ともブログやメルマガ、よろしくお願いいたします。では、今日この辺で失礼いたします。最後までお聞きくださりまして、ありがとうございました。松田でした。